こんにちは、たつくりです。もうそろそろ年末なので、今回は折り紙で干支のたつを作っていきます。頭と体を別で作って組み合わせています。このように角を描いても可愛いです。体を縦にしても可愛いと思います。これは頭を 7.5 センチの折り紙で作りました。少し細かいですが、なんとかできるかなと思います。これは目は丸シールに目玉を描いて貼りました。白く作っても可愛いです。別の動画で紹介している雲に乗せても可愛いと思います。小さく作ってポチ袋に貼っても可愛いと思います。とても可愛いので、ぜひ作ってみてください。他にもタツの作品を紹介していくので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。では早速作っていきます。まずは頭から作っていきます。裏返します。上下と左右の端を合わせて折り筋をつけます。裏返します。4つの角を中心に合わせて折り筋をつけます。裏返します。左右の端を中心に合わせて折ります。上の端を中心に合わせて折ります。上を戻して、真ん中から開いて折り筋に沿って折りたたみます。角まで折ります。下も同じように下の端を中心に合わせて折ります。下を戻して真ん中から開いて折り筋に沿って折りたたみます。上側の端を折り筋に合わせて折ります。
上の端を折り筋に合わせております。上の角を縁に合わせております。今折った角が上から少し出るように折り返します。この点から斜めに折ります。上の左右の角を少し折ります。端をくぼみに合わせて、角を折り筋に合わせております。左右の端を中心に合わせております。下の三角の中から折ります。今折った部分が左右から出るように折り返します。下の角をすぐ上の角に合わせております。裏返します。ペンで顔を描きます。これで頭の完成です。次は体を作っていきます。裏返します。体格の角を合わせて折り筋をつけます。右上の角を中心に合わせております。右上の端を折り筋に合わせております。折り筋で折ります。
裏返します。下を折り筋に合わせて折ります。右の端もしっかり合わせて折ります。右下の折り筋で折ります。裏返したら、これで体の完成です。では、組み合わせていきます。体に糊をつけて、頭に貼ります。立ててつけてもいいし、横にしてつけてもいいです。これでタツの完成です。ぜひ作ってみてください。もし気に入っていただけたら高評価やチャンネル登録もよろしくお願いします。最後までのご視聴ありがとうございました。